節約大全の小町でございます。今日もよろしくお願いします。今日はですね、ずっとやろうやろうと言っていた北さんブラック特集でございます。2023年の2月になりましたが、今年も一口の募集6月から始まっていきますけど、まあ皆さんそのイクイノックスを筆頭として北さんブラック3区が大活躍なので、北さんブラック3区に、出資したいみたいなのがあるじゃないですか。なので北さんブラック今年大人気になると思います。で、北さんブラック3区は今の1歳世代が4世代目なんですね。19年、20年、21年で22年生まれの子たちが募集されるので、今年はで、去年が3世代目で、ちょっと北サンブラックの3区全体的にね、少ない、募集が少なかったような気がしますので、今年はどうかなっていう感じなんですけど、まあまあ去年よりは頭数は多いみたいな話を聞いていますので、まあいろんなクラブでまた北サンブラック3区たくさん出てくると思いますし、ただちょっと値段がね高いと思うので、どんな子を、狙っていったらいいのかみたいな話を、僕が考えてるところというか、僕はだいたい血統面をでなんかちょっとスクリーニングかけてみたいなことをやって、あとはフィーリングで出資しますので、馬体はなんだろうな、見た目が好きなら歩きがどうみたいなのが全然わかんないので、はい、とりあえずね、血統面見ていきたいなというふうに思っています。で、うちのチャンネルには北さんブラック大好き準レギュラーのちっちさんというね、北さんブラック姉さん、ちっち姉さんがいますので、コメントもすごくねいただいてるんですよ。なので紹介します。1月のクラブバの総括の動画にいただいたやつですかね。クラブバは、ソウルオリエンスとスキルビングが楽しみになりました。シュバッツガイスもこれからです。牝馬もラベル、コナコースト、未勝利の時計がすごかったアスコルティアもアルティキリエ、ヒップホップソル、めちゃめちゃいるんですよ。そう、北サンブラック3区がクラシックを逃がしてくれる、北サンブラック、北サンブラックのことならもう大体もうなんて言うんですか、特派員ですよ。今年もよろしくお願いします。昨日出した動画にもねコメントいただいてて、シルクのね馬名が決定したっていう動画を昨日出したんですけど、シアザストーリー、シルクのシアザストーリーに、出資をされているので、北サンブラック3区唯一だったんだよね。それがエピックストーリーっていう名前に決まったので、若干ピアネーヤ3区と間違えそうになる、いい名前ですよね。で、そこで、21年世代は54頭、22世代世代は70頭ぐらいいるっていうことをですね、情報として本当にありがとうございます。ということはやっぱり70頭ぐらいいるので、クラブ間でも人気になること、もうでもこれね、もう数年後のリーディングサイヤーになるんじゃないかっていうぐらい本当にものすごい活躍を北サンブラック3区してますので、皆さん注目してると思うんだけど、僕はですね今はこの1点だけ注目していけばいいんじゃないかっていうポイントを見つけてあるというか、今までとはちょっと違う視点だったらここを狙うっていうのがあるので、今回はそれだけを紹介して終わるみたいな、ちょっと短めの動画にしていきたいと思いますので、よろしくお付き合いください。北サンブラック3区のイクイノックスの収支の動画で登録していただいた皆さん多いと思いますので、ありがとうございます。こんな感じで一口馬主を中心としたその競馬の動画多めに、節約大戦っていうチャンネルなんですけど、お金の話題をちょっと中心に真実の趣旨みたいな感じでやった動画が伸びているので、なんとなく趣旨はご理解いただけているかもしれないですけど、そういうものを中心に競馬以外のことでもちょっとお金系の動画出していますので、ぜひ、よろしかったらね、過去の動画もいろいろ見ていただいてからチャンネル登録を解除するかどうかは判断していただければなと。中心はやっぱり今馬系を中心に出してますので、ということで早速いきたいんですけど、こちらですね、北サンブラック3区の現在、デビューしてから2023年の2月の5日まで全データ出してあります。はい、これはコース別の成績なんですけど、一番勝ってるのが東京の芝 1600m、小倉の芝 1800m、 中京の芝 2000m みたいな感じで続いていきます。あと東京ね芝 1800-2000 みたいな感じで長い直線がすごい得意だな、でそこに小倉の1800が、ガンって入ってきてるなっていう感じなんですけど、これ新馬戦が多いんですよ。新馬未勝利、2歳の新馬未勝利な、夏の小倉で勝ち上がるっていうのが多くて、コナブラックとかドグマとかガイアフォースは2着か、ラベルとかもそうですねっていうクラブバーだったらこういう馬たちが多くて、2歳の夏の小倉戦っていうのが多いので、小倉の1800、小回りが最初はね、だから1800でバーって勝ち上がって、イクイノックスも新潟の1800だったんですけど、 1800m で勝ち上がってたので、なんか非根幹距離が得意な、なんかあんまりこうキラージュのない産駒が多いんじゃないかみたいな風に、ブラックタイドがそうだったので、そんな感じで言われていたんですけど、蓋を開けてみたらというか、ちょっと時が経ってみたらね、ものすごく府中が得意、切れ味バリバリありますみたいな、もう王道的な本当にディープインパクトの光景、ディープインパクトとね全兄弟ですので、お父さんじゃない、おじいちゃんか、ディープインパクトみたいな感じを出してきてるなというのが今の印象ですよね。本当に王道種牡馬みたいなイメージですね。で、血統評論家の亀谷さんも有馬記念イクイノックス勝つと思ってなかったんですいませんみたいな感じで謝ってましたけど、それぐらい常識を覆すような活躍をしている種牡馬だと思います。結論にすぐ言ってしまいたいなと思うんですけど、
馬を見ていて、うちのチャンネルはノーザンファーム系のクラブを推しているので、ノーザンファームの生産馬っていうのがどんな活躍馬を出しているか、どんな血統で活躍馬を出しているかっていうところからちょっと紐解いていきたい。生産者でノーザンファームの成績で、ノーザンファームが生産している馬の成績で、ちょっと見ていきます。イクイノックスが筆頭に出てくるんですけど、イクイノックスはあの母父キングヘイロー、あのリファールを持っている、ダンシングブレイブなのでリファールを持っている、でしかもヘイローのクロスがある、僕はこれで、出資を決めましたと。しかもサンデーサイレンスを持たないヘイローのクロスっていうのが非常に好きで、ハチキングヘイローすごいじゃん、ロマンじゃんみたいな感じで出資を決めたっていう話をしましたね。したことありますね。それであのリファール系の活躍ってやっぱ多いですね。あの母犬にリファールを持っている馬の活躍っていうのはすごく多いので、まあそこは注目されてる方も多いと思うんですよ。例えばラベルもそうですね、ダンシングブレイブリファールっていうのを持っています。フレンチデピティも持っています。まあまあ母父はダイヤメジャーなんですけど、もっと奥にはそういう系統を持っています。さらにこのメトセラという馬、こちらもリファールのクロスがあります。だから北サンブラックにはリファールのクロスみたいなのっていうのはすごく言われるっていうのは、そういうところからも来ているんじゃないでしょうか。おばあちゃんがドナブリーニなので、ドナブリーニっていうのはジェンテルドナのお母さん、ドナブリーニにディープインパクトがついたら、ジェンテルドナが生まれて、ディープインパクトも結局、ここ同じなので、まあ、要はリファール持ってるじゃないですか。だからリファールのクロスっていうのが、まあ、ディープの頃からなんか有効だよねみたいなことは言われていたのかと思います。ウィンドインハーヘアがアルザオなのでリファール系なんですよね。あとはビジュノワールも、ハチがホワイトマズルですので、まあリファールですねみたいな感じで、リファール持ち、しかもヘイローのクロス持ちみたいなのっていうのはすごくこうあのもてはやされたというか、あの話題になりました。まあもちろん、イクイノックスがいるのでそこは当然なんだと思うんですけど、だけど今狙い目はヌレイエフだと思うんですよ。っていうのがですよ、まずジャスティンスカイ、ここにヌレイエフを持っています。さらにジャスティンスカイ、まあ母父のこの、前も取り上げたかもしれないですけど、このネムラスっていう馬がですね、スペシャルっていうのを母犬に持ってるんですけど、まあスペシャルの牝馬クロスまで持っているヌレイエフのお母さんがスペシャルなんですよ。だからまあまあこれヌレイエフみたいなもんなんですよ。ヌレイエフをいっぱい持ってるみたいな、そんなイメージで活躍していますよね。上の方からいくと参照しているミッキーハーモニー、ヌレイエフ持ってるんですよ。っていう感じでなんかヌレイエフを持っている北サンブラックサンクっていうのがガンガンいます。で今の3歳の、注目株、この間ゆりかまめ賞を買ったスキルビング、母父シンボリクリスエスで、ソニンク品系っていうのがちょっと話題になりましたけど、まあ、そんな動画も撮りましたけど、血統を見ていくとこのロスバイセンを遡っていくとヌレイエフがあるんですね。ソニンクというお母さんが、ヌレイエフ系、ヌレイエフを持っているので、はい、母系にヌレイエフ持ちガンガン出てくるんですよ。さらに新馬戦をものすごい強い勝ち方をしたグランビノスという馬ですね、はい、このハルーア一族ということで、これもあの、ね、佐々木和弘さん、大魔神佐々木さんの持っている馬で、まあ、大物感がすごい。やっぱりハルーアソングのお父さんはヌレイエフということでヌレイエフを持ってますね。しかも、まあ、ヘイローのクロスがあるっていうのも有名なので、マキャベリアンだからヘイローのクロスも入るみたいなので、まあ、この馬ねすごい活躍してくれたらもうやっぱすげえみたいな感じになるんですけど、ノーザンファームのなんか生産馬にヌレイエフ系の活躍馬が多いなっていう印象です。まあしかもそのノーザンファームなしにしてちょっと母父で見ていくと、あの1位金亀なんですよ。で2位がピボータル、でピボータルっていうのはそもそもヌレイエフ系なんですよ。で、まあこのナムロス入ってますね、これ1頭だけだと思うんだけど、でもうここ青じゃない、黄色いじゃないですか。でこの黄色いのって、まあ、ノーザンダンサーの系統なんですよね。でまあリファール、キングヘイローはリファールだったり、まあ、黒船もそうですね、ノーザンダンサー系ですよね。でオーペンっていうのもダンチヒ系で、ブラックブロッサムとかの母父にあたる子ですね、ポーレンのお父さん。まあまあ要は里のダイヤモンドで有名になりましたね、オーペンっていう馬とか。シングスピールはサドラーズウェルズ、これはラスールが出ている。で、モチベーター、ソウルオリエンス、この間経済派を買って皐月賞候補と言われてるソウルオリエンスが、まあ、モチベーターとかですね、うん、まあ、フレンチデピティは黒船のお父さんだし、このファスリエフっていう馬、まあまあ一勝ですけど、この馬も、まあ、ヌレイエフ系なんですよ。っていうことで、すごくですね、まあ、ジャイアンツコーズウェイとか、ストームキャットだけど、まあ、デインヒルダンサー、ファルブラブ、この辺り、まあ、全部ノーザンダンサーですっていうところを意識して、まあ、サドラーズウェルズとか、まあ、リファールとか、っていうところがすごく活躍しているなというふうに、まあまあ見ている人も多いと思うんですけど、キングカメハメハですよ、1番のキングカメハメハ、やっぱその複数の馬がねたくさん勝っているっていうところが、あの傾向としては大事なのかなと思うので、この10勝を挙げているキングカメハメハを見ていくと、あのたくさんの馬いるじゃないですか、まあ、1頭、まあ、テオステルスでいいですよ、1頭見ましょう。はい、
決闘票、母父キングカメハメハ。そもそもキングカメハメハが、もうヌレイフ持ってるんですよね。で、キングカメハメハで母父サンデーサイレンスの子が多かったりするので、そうするとサンデーのクロスも入るとかということで、母父キンカメ、キングマンボウと見せかけて、あの名品ミエスクのお父さんがヌレイフなので、どうすか、まあ、リファールサドラーズウェルズっていうのがバッてこう有名になったので、今年はですね、まあ、ちょっとヌレイエフに注目して、キングカメハメハがまあそもそもヌレイエフ持ってるっていうのが大事なポイントだとは思うし、そういう馬たくさんいるとは思うんだけど、まあ、こういうところからちょっと相当かけていって、なるほどと、やっぱり大物感がある、大物に出資したいなっていうのがあるじゃないですか、まあ、1個勝てばいいよみたいな人ももちろんいるとは思うんだけど、僕はそのどうしてもまあイクイノックスを筆頭としてなんか大物を引きたいなっていう気持ちが強いので、そういう視点から見ていくとヌレイエフいいんじゃないかなと思います。あとはね、ごちゃごちゃいろいろ言いたいこともあって、他にも用意したんですけど、もう今日はもうこの辺でちょっとコンパクトにまとめていきたいと思います。でその他またいろいろ傾向があったりとかね、新しいことが出てきたらまた随時お伝えしていきたいと思いますので、まあ今はボケにヌレイエフ系の馬がいるジャサンブラックサンク注目だよっていう、大物感がすごいあるじゃないですか。さっきの話したけどさ、ミッキーハーモニー、ジャスティンスカイ、スキルビング、グランビノスとかすごい大物感のある馬多いので、ちょっと大物引きたいならあのそういうところに絞っていってもいいんじゃないかなっていうお話でした。じゃあよかったら、いいねチャンネル登録ぜひよろしくお願いします。今日もご覧いただきありがとうございました。チッチさん情報ありがとう。またよろしくお願いします。